本日はですね、横浜の根岸の森林公園、ちょっと花見の状況を見に来てます。同じ敷地内に競馬記念公園っていうのがありまして、そこの今入り口にいます。ちょっと曇りなんですけども、桜は結構綺麗に咲いてる感じですね。人も大変多い、そんな様子でございます。結構綺麗ですね。たまにちょっと色が違う桜があって面白い。綺麗。なんだ、お酒が売ってんのか。日本は平和ですね。いいことだ。焼きそばも売ってる。この匂いがね、さっきよりもさらに人が増えてる感じがします。これはすごいんじゃないですか。面白い。もつ煮まで売ってる。完全に居酒屋的な。すごい、焼酎まで。すごい、焼酎まで売ってた。これは結構楽しめちゃうよな。でも、この人すごいな。こんなに人が多くてお酒飲んでみんな問題起こさないのかな。すごい。An ordinary face, so we all just let it go. You say hi and I just say hello.
everything you need.